快晴快晴、今日の撮影はおテント様が味方してくれたね。梅雨の晴れ間とも言うけど絶好の海日和、このまま飛び込んでも気持ちいいかも。お疲れ様です、ことぶき先輩。涼しげな衣装がよくお似合いです。この時期にしては暑いですが、海辺は風も吹いていて心地いいですね。サンキュー、イジリン。僕ちんもそう思ってた。水に濡れても平気な衣装らしいじゃない。11人勢揃いで泳いだりしたらすっごく綺麗だろうな。俺は泳ぎはあまり、いえ、プロのアイドルたるもの、ファンに堂々とした姿を見せなければ。力を尽くし華麗な魚のように演じきってみせます。おお、ヒジリン気合入ってる。なんだか僕までウキウキしてきちゃった。さあ着替えておいで。広くて青い海が僕らを待ってるよ。紺碧の海をたゆたう静寂に満ちた長き時、遥か遠い水面から降るかすかな光に手を伸ばす。ただひたすらに変化の訪れを待ち望む毎日。ここでの生活に不満なんてない。水底の色彩は目を楽しませてくれる。個性豊かな魚たちとおしゃべりしたり、お茶目なクラゲたちと戯れるのも好き。深く潜っているからこそ穏やかな毎日を過ごすことができるんだ。でもだから何かが僕をどこかに誘ってくれることを期待しちゃうのかな。僕の心にそっと近づいて貝のように固く閉じた扉を優しくノックしてくれる。そんな誰かが、もし万が一、目の前に現れたとしたら、その時は、僕も殻を脱ぎ捨てて、光さす方へ泳ぎ出そう。水を蹴るたびに、新たな夢に近づけるはず。その先にきっと、眩しくて素敵な日々が待ってると思うから。本当は僕自身もすごく驚いてるんだ。あののどかで澄んだ海の底の住処を飛び出す日が来るなんて。望みはしても夢物語みたいなものだと思ってた。決心できたのは君がいたから。打ち寄せる優しい波みたいに僕の背をそっと押してくれた。君の手は時にはうねる渦潮のような引力があった。その強さが弱気な僕をさらってくれたんだ。どこまでも続いていく、突き抜けるほどの青空。生命が羽ばたき、人間たちが笑い合う世界。海の奥深くに閉じこもっていたら見られなかった新しい景色に気づかせてくれて、ありがとう。今度は僕が、いろんな大好きを君に教えてあげる。海と空が混ざり合って溶けていく、とびきりの光景はどう？飽きるほど泳いで、笑い合いたい。一番愛しい君に、全部を見せてあげたいんだ。